て。これ？向け。終わったら雨降ってきたよほら。あ、本当だ。ちょうど終わったら雨降ってきた。持ってるね。どれに？持ってるね。いやでも流れ星見えなかったでしょ。ああ、終わった瞬間に雨っていう。すごい。こんなのなかなか見れないでしょ。火つけてあげたら。わかった。つけてあげる？火つけてあげて。あ、写真はいいよ、いいよ、いいよ。そのまま撮るからいいよ。伸びって取って。どうぞ。はい。触れんの？大丈夫だよ。全然いい。